管理釣り場、の最大何ポンドまでラインを太くしたことがありますか？ 5 ポンドまでです。5までですね。6はないな。6はないな。うん。はい。さあ、切り抜き動画見た皆さん、こちらの方はですね、村田はじめの、オンラインサロン、YouTube バージョンの方でですね、流した映像ね、そこからこう切り抜かれた、やつでございます。オンラインサロンの方ではですね、本当に一人一人の、あんな疑問、こんな疑問っていうのをですね、直にお答えしている。さあ、ということで、まあ、これから村田はじめちょっと楽しみたいなという方はですね、ぜひご入会をよろしく